はい、おはようございます、こんにちは、こんばんは、亀尾小です。はい、今日も、今日は月曜日なんですけれども、まあ練習行こうと思っています。はい、ね、先週あの市議会っていうその試合さながらの練習があったんですけれども、まあそこでまあうまくはいかなかったんですよね。なんか失敗はしてないけど、まあそこそこの点数も取れるけど、まあ失敗してしまいましたね。うまくいきませんでしたね。だからなんかすごい悔しくて、まあ、先週あのぎっくり腰になってて、まあ、うまく練習もできなかったっていう、まあ、だからしょうがないなっていう、ね、自分もいたんですけど、もう一方で、まあ、ふざけんなバカじゃねえかっていう、そういうなんかなんていうかな、ちょっと怒りみたいな感情もありまして、まあ、結局なんていうんですかね、まあ、ちょっと体力不足かなと思います。はい、だから、まあ、今日、週始め月曜日なんですけれども、今日はちょっと、体力的に自分を追い込んで行きたいと思いますね。体操選手として、まあ、東京オリンピックの金メダル目指していますし、もっと言うと人の心を動かすような、感動レベルの演技を、ね、していきたいと思っていますね。そのためには、ね、いつでもどこでもどんな時でも、練習するということがすごく大事かなと思いますね。今日も変わらず、ね、あ、そうだ、あの僕体操のあん馬っていう種目のスペシャリストなんですよ。その1種目に絞って、体操って6種目あるんですけど、1種目に絞って、やってます、ね、こういうの忘れてた。はい、だから、まあこうまあ、大体みんな6種目やるんですけど、僕はあん馬っていう種目1本に絞って、ね、ここが自分の勝てる場所だと、信じて、やってます、ね。まあ、今日も、最高の努力を仕掛けて、頑張っていきたいと思います。はい、では今日の練習を見ていきましょう。はい、今日はまず、この前失敗したということで、演技の、まあ、試合でやるような演技の投手ですね、投手をやりました。はい、手を挙げるときにあの冒頭で、言ってたことなんですけれども、なんかちょっとこうできなかった自分にこう怒りを感じたということでね、あの演技入る前になんかそのことをふと思い出して、なんかちょっとエネルギーが上がったような感じがしたんですけれども、もしかしたら YouTube っていうのは自分の思考を整理するのにも有効なんじゃないかなとちょっとだけ感じましたね。はい、とまあ、はい、あん馬の演技です。やりながらこうね、自分の体を感じていくわけですね。今どういう動きしてるんだろうかっていうことを感じながらやっていきます。はい、基本的に体操の演技っていうのは1演技 10技あるんですけれども、次の試合に向けてはこの10技をおそらくやっていきたいと思います。はい、今の最後の折りのところがこの前はひねれずに終わってしまったので、今日はまあなんとか成功しましたね。はい、で今日は体力の練習ということで、体力付けということで、まあ、ちょっと足開いてクオリティ落ちてしまうんですけれども、ただまあ先ほど言った10技の技をつなげてやるっていうことよりも、さらに、2つ技を増やして、12技ということで体力をとにかくこう絞り出そうという、でそういう練習をしてみました。はい、ね、足は開いているんですけれども、かなり、どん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 苦しくなってきますね。まあ、どう苦しくなるか、まあ、腕がすごい重くなってきます。自分の体じゃないみたいにコントロールがどんどん効かなくなっていくんですね。ここで、失敗しましたね。やっぱりでもこれはいいことで、体力を絞り出すという練習、まあ、そういう目的だったので、今回の練習っていうのはすごく、まあこう絞り切る、体力を、使い果たすという意味においてはすごくいい練習だったかなと思います、ね。もう体力切れてますね。はい、ね、まあ、ただこうやって絞り出す、なんとかして絞り出すということがすごく大事だったので、この練習はありかなと思います。できればこの12技をあのつなげてできればいいかなと思ったんですけど、今日の体調の中では多分これがあのベストだったんじゃないかなと思いますね。本当はつなげたいけれどもね、いずれつなげれるように頑張っていきたいなと。でまたでその自分の演技が10の技がちゃんとこうね、こうすごく人を感動させるようなレベルまで持っていくように今後も努力していきたいなと思います。はい、さてこれはあれですね、前に移動するのと後ろに移動するっていう、これひたすら5往復やるんですけれども、これはねすごくあのまあアンバーの基本というのは旋回ですね。旋回の、動きを確認するのにすごく有効なのと、それからまあそうですね、こう体力を使い果たして、またこれからさらに自分の力を絞り出そうっていう練習ですね。はい、そして次は、
開脚旋回の前移動と後ろ移動のこれ2往復ですね。この技めちゃめちゃ苦労しました。この技できるように1年以上かかったかな。できないなと思いながらなんとか手にした技で、これができるようになったことで自分はちょっと自信がつきましたね。はいはい、お疲れ様です。今日は、先週なかなか市議会で失敗してしまった、なかなかうまくいかなかったっていうところを修正しながら練習しました。特に体力不足かなと思ったので、体力を、重点的に、審議体の体の部分を重点的に、練習したというような感じですね。鞍馬で追い込みました、まあ、なんでもない一日ですけれども、すごく大事な一日として今日も使えたと思います。また明日も頑張ります、ね、ありがとうございました。バイバイ。